我が敵を討て。やるじゃねえか。ここまで。くそ。かの者の剣となれ。俺の剣を受けてやるな。私の強さその目に焼き付けな。ダメ。
てとなれ。癒しの力よ。の本流よ。レスター。だがよ、ジェシカ様だわ。レスターよ。そうか。ところでエルウィン。約束だ。
この先にエグベルトとはまだ話す。先に地獄で。レスタどうするエルヴィン。ー。いや、そうか。さらばだ。レスター。一軍の将として情けない姿は見せられんからな。光の末裔が現在拠点としているツインキャッスル。その城は守りやすく攻めがたい、まさに戦国の城と言えた。このツインキャッスルはその向かって